ゆっくり解説。科学が証明、本当に幸せになれる10の習慣。ねえマリサ、最近幸せになる方法について色々調べてるんだけど、実際に効果的な方法って何か知ってる？お、いい質問だな。実は、最近の研究で幸せになれる習慣が科学的に証明されてるって話なんだぜ。科学で証明された方法があるの？それなら信じられるね。その通り、実際、幸せを感じるための方法って、ちょっとした習慣を変えるだけで効果があるっていう研究結果もあるんだ。例えば、毎日感謝の気持ちを持つだけで、心が軽くなるんだぜ。感謝の気持ちだけで、すごい。でも他にも方法があるんでしょ？もちろんだぜ。今日は、科学的に証明された幸せになるための10の習慣を、ランキング形式で紹介するから、みんなも実践してみてくれ。楽しみだね。じゃあ、早速その方法を教えてくれるの？もちろん、それじゃあ、ランキングを発表していくぜ。第10位、科学が教える、日々の感謝の実践。第10位は、日々の感謝の実践って書いてあるけど、感謝することがどうして幸せにつながるの？いい質問だな。実は、感謝の気持ちを持つことが、幸福感を高めることが科学的にも証明されてるんだぜ。どうしてそんなことがわかるの？感謝を感じることで脳の中でドーパミンやセロトニンが分泌されるんだ。この2つの物質は、いわゆる幸せホルモンって呼ばれていて、幸福感を感じる手助けをしてくれるんだ。なるほど。感謝が脳にいい影響を与えるんだね。でも、感謝ってどうやって実践すればいいの？例えば、毎日寝る前に今日あった良いことを3つ書き出してみるんだ。小さなことでもいいんだぜ。これを続けることで、ポジティブな感情が増えて、幸せを感じやすくなるんだ。それなら簡単にできそう。でも、もし辛いことが続いた時、感謝の気持ちを持つのが難しく感じることもあるんじゃない？確かに、辛い時は感謝を感じるのが難しいかもしれない。でも、そういう時こそ、今、こうして生きていることや自分を支えてくれている人に感謝することで、少しでも気持ちが楽になるんだよ。なるほど。感謝することで、どんな状況でもポジティブな気持ちになれるんだね。その通りだぜ。毎日の小さな感謝を積み重ねることで、心が豊かになり、幸せを感じやすくなるんだ。じゃあ、私も今日から感謝の気持ちを意識してみるよ。第9位、ストレスを減らすための瞑想。第9位は、ストレスを減らすための瞑想ってあるけど、瞑想がストレスに効くってどういうこと？実は瞑想、科学的にストレスを減らす効果があるって証明されてるんだぜ。瞑想でストレスが減るの？どうしてそんなことがわかるの？瞑想をすることで、脳の中でアルファ波が増えるんだ。アルファ波はリラックス状態を作り出す波長のことで、ストレスを軽減する効果があるんだぜ。なるほど。瞑想がリラックス効果を生むんだね。でも、瞑想ってどうやってやるの？瞑想の基本は、静かな場所で目を閉じて、呼吸に集中することだな。最初は10分くらいから始めてみるといいぜ。10分って意外と長く感じそうだけど、呼吸に集中すればいいんだね。そう、呼吸に意識を向けるだけで、頭の中が落ち着いてくるんだ。心の中に雑念が湧いてきても、無理に消そうとせず、ただ、今の呼吸に戻ることが大切だよ。そうか、無理に考えない方がいいんだね。それならできそう。瞑想は無理なく続けることが大事だぜ。日々のストレスや不安が少しずつ和らいでいく感覚が味わえるから、毎日少しずつやってみるといいよ。それなら私も試してみるよ。毎日10分、リラックスした時間を作ってみるね。そうだな。リラックスできる時間を作ることで、心の余裕が生まれるぜ。第8位、運動の効果、脳と体を活性化させる方法。第8位は、運動の効果ってあるけど、運動がどうして幸せにつながるの？運動って、実は脳にも体にもめちゃくちゃ良い影響を与えるんだぜ。科学的に証明されているんだ。運動が脳にも良い影響を？どうしてそうなるの？運動をすると、脳の中でエンドルフィンやセロトニン、ドーパミンといった幸せホルモンが分泌されるんだ。
このホルモンが分泌されることで、気分が良くなって、ストレスも減るんだよ。それはすごい。じゃあ、運動するだけで気分が良くなるんだね。その通り。さらに、運動は脳の活性化にも効果があるんだ。定期的に運動すると、記憶力や集中力も上がるっていう研究結果もあるんだぜ。集中力まで上がるの？じゃあ、勉強の前に運動をするといいかもしれないね。そうだな。運動をすると、血流が良くなって脳に多くの酸素が供給されるから、思考もスムーズになるんだよ。それなら、運動をすると脳も体も元気になって、心地よい気分になるんだね。その通り。でも、運動は無理に激しくやる必要はない。例えば、毎日のウォーキングや軽いストレッチでも効果があるから、気軽に始めてみてくれ。ウォーキングなら私もできそう。毎日少し歩くだけでも、こんなに効果があるなんて驚きだよ。そうだな。毎日のちょっとした運動が、心と体の健康につながるんだぜ。第7位、目標を持つことで得られる幸福感。第7位は、目標を持つことで得られる幸福感ってあるけど、目標を持つとどうして幸せになれるの？いい質問だな。実は、目標を持つことが幸福感につながるっていうのは、心理学的にも証明されているんだぜ。目標を持つだけで？それなら、目標って何でもいいの？もちろん、目標の内容は何でもいいんだ。ただ大事なのは、達成可能で自分にとって意味のある目標を設定することだな。例えば、仕事でのスキルアップや趣味を続けることでも、目標になるんだ。なるほど、何でもいいんだね。でも、どうして目標が幸福感につながるの？目標を持つことで、自分の努力が意味を持つんだ。達成感や成長を感じることで、自己肯定感が高まり、それが幸福感につながるんだよ。目標を達成した時って、なんだか嬉しいもんね。それが幸福感につながるんだ。そうだぜ。さらに、目標に向かって努力する過程そのものにも満足感があるんだ。研究でも、目標を持って行動している人は、無目的に過ごしている人よりも幸福を感じやすいってわかってるんだ。努力する過程にも満足感があるんだ。じゃあ、目標を持つことは幸せになるために大事なことなんだね。その通り、目標は大きいものでも小さいものでも、達成した時の嬉しさが心を満たしてくれるんだ。私も自分に合った目標を見つけて、頑張ってみようかな。それがいいぜ。目標を持つことが、毎日をもっと充実させてくれるから、楽しみながら挑戦していこう。第6位、ポジティブな人と過ごす大切さ。第6位は、ポジティブな人と過ごす大切さって書いてあるけど、ポジティブな人と一緒にいると、どうして幸せになれるの？実は、ポジティブな人と過ごすことで、気分が良くなるっていうのは科学的にも証明されてるんだぜ。どうしてポジティブな人といると気分が良くなるの？ポジティブな人は、周りに良いエネルギーを与えるんだ。彼らの楽観的な考え方や明るい態度が、無意識のうちに自分にも伝わって、ストレスやネガティブな感情を減らすことができるんだぜ。なるほど。ポジティブな人って、周りに良い影響を与えるんだね。でも、逆にネガティブな人と過ごすとどうなるの？ネガティブな人といると、気分が沈んだり、落ち込んだりしやすくなるんだ。ポジティブなエネルギーが少ないから、逆に自分も無意識にその影響を受けてしまうことがあるんだよ。それなら、ポジティブな人と一緒にいる方が良いんだね。でも、ポジティブな人ってどんな特徴があるの？ポジティブな人は、物事の良い面を見つけるのが得意なんだ。どんなに辛い状況でも、希望を見つけて前向きに考えることができる。それに、他人に対しても優しくて、サポートしてくれるんだ。そうか、前向きに考える力がすごいんだね。それなら、ポジティブな人と一緒にいると、自分もその考え方を学べるかもしれないね。その通り、ポジティブな人と過ごすことで、自然と自分もポジティブな思考が身につくんだ。だから、周りにポジティブな人を多く持つことが、幸せにつながるんだぜ。私も、もっとポジティブな人と過ごすようにして、毎日をもっと明るく楽しく過ごしていきたいな。それがいいぜ。ポジティブなエネルギーで、心も体も元気になれるから、
積極的にその環境を作っていこう。第5位、十分な睡眠が幸せに与える影響。第5位は、十分な睡眠が幸せに与える影響ってあるけど、睡眠ってどうして幸せにつながるの？実は、十分な睡眠は心身の健康に大きな影響を与えるんだよ。睡眠が足りないと、気分が落ち込みやすく、ストレスも感じやすくなるんだぜ。睡眠が足りないだけでそんなに影響があるの？睡眠が不足していると、脳が休まらず、感情のコントロールが難しくなったり、イライラしやすくなったりするんだ。逆に、十分な睡眠をとることで、感情の安定や幸福感が高まるんだよ。それなら、睡眠ってただ休むだけじゃなくて、心にも大事なんだね。その通り、睡眠中、脳は情報を整理したり、記憶を定着させたりするから、十分に寝ることで思考もクリアになり、日中のパフォーマンスも上がるんだぜ。それに、睡眠が足りないと集中力も落ちるし、体調も悪くなりそうだよね。その通り、睡眠が足りないと、免疫力が低下したり、体力が回復しにくくなるんだ。だから、心身を健康に保つためには、質の良い睡眠をとることが非常に重要なんだよ。なるほど。でも、どうすれば質の良い睡眠をとれるの？質の良い睡眠をとるためには、毎日同じ時間に寝ることや、寝る前にリラックスすることが大切だぜ。スマホを触らないとか、寝室の温度を快適に保つこともポイントだよ。そうか、寝る前の習慣が大切なんだね。私ももっと質の良い睡眠をとるように気をつけてみるよ。それがいい。睡眠は心と体の健康を守るための基本だから、しっかりと休んで、毎日を元気に過ごそうな。第4位、自己肯定感を高めるための習慣。第4位は自己肯定感を高めるための習慣だって。自己肯定感って、どうしてそんなに大切なんだろう？自己肯定感が高いと、自分に自信を持てて、他人と比較しなくても前向きに生きられるんだ。逆に低いと、自己批判が強くなって、ネガティブな感情が湧きやすくなるんだよ。なるほど。自分を信じることが大事なんだね。じゃあ、どうすれば自己肯定感を高められるの？まずは、自分の良いところを見つけて褒めてあげることだな。今日も頑張ったなとか、少しでも進歩したなって自分を認めることが大事だぜ。自分を褒めることが大切なんだね。でも、褒めるのってちょっと恥ずかしいかも。それはよくあることだけど、自己肯定感を高めるにはまず、自分を認めることが最初のステップなんだよ。自分を大切にすることで、他人からの評価にも振り回されなくなるんだ。確かに、他人の評価を気にしすぎると、疲れちゃうもんね。その通り、自己肯定感を高めるためには、失敗しても自分を責めないことも大事だよ。失敗は学びの一部だから、ポジティブに捉えるようにするんだ。失敗を学びとして受け入れることか。それなら、失敗しても前向きに頑張れるかも。それに他人と比べるのではなく、自分のペースで進んでいくことも大切だぜ。自分の成長を感じることで、自己肯定感はどんどん高まるんだ。私も自分のペースで頑張ってみる。そして、毎日少しずつでも自分を褒めてあげるようにするよ。それがいい。自己肯定感を高めることが、幸せへの第一歩だよ。第3位、外に出て自然と触れ合うことの重要性。第3位は、外に出て自然と触れ合うことの重要性ってあるけど、どうして自然と触れ合うことがそんなに大切なんだろう？自然と触れ合うことが大事なのは、実は心と体の健康にものすごく良い影響を与えるからなんだぜ。自然が心に良い影響を与えるの？どうしてそんなことがわかるの？実際に、自然の中にいるとストレスが減り、気分が良くなるっていう研究結果があるんだ。例えば、森林浴や公園を散歩するだけでも、心が落ち着いて、リラックスできるんだよ。それはすごい。でも、どうして自然の中にいるとリラックスできるの？自然には、脳の活動をリセットする効果があるんだ。都市生活の中では、絶えず情報を処理し続けて脳が疲れるけど、自然の中ではその負担が減るんだよ。なるほど。自然には、脳を休ませる力があるんだね。
でも、実際にどうすれば自然と触れ合えるの？簡単なことから始めてみよう。例えば、近くの公園で散歩をするだけでも十分効果があるんだ。深呼吸をしながら緑の景色を楽しむだけで、心がすっきりするんだぜ。それなら、私も毎日少しでも外に出て、自然を感じる時間を作ってみようかな。それがいいな。自然と触れ合うことで、心がリフレッシュして、ストレスも減るから、幸せに近づけるよ。これからは意識的に自然と触れ合う時間を大切にしていくよ。その調子だ。ちょっとした散歩でも、心と体の健康に大きな違いを生むから、ぜひ試してみてくれ。第2、他者に親切にすることで得られる幸福。第2位は他者に親切にすることで得られる幸福ってあるけど、どうして親切にすることが自分の幸せにつながるんだろう？実は、他者に親切にすることで、気持ちが良くなったり、幸福感を感じやすくなるって、科学的にも証明されてるんだぜ。親切にしたことで自分が幸せになるの？親切にすると、脳の中でオキシトシンっていう幸せホルモンが分泌されるんだ。このホルモンは、他者と繋がることで安心感や満足感を感じさせてくれるんだよ。ホルモンが分泌されることで、幸せになるんだね。でも、どうして親切にすることがそんなに効果があるの？親切にすることで、人間関係が良くなったり、感謝されることも多いから、自分の存在が大切だと感じられるんだ。それが自己肯定感を高め、さらに幸せを感じやすくするんだぜ。なるほど。他人を喜ばせることで、自分自身も喜びを感じるってことだね。その通りだぜ。さらに、親切にされた人も幸せになり、そのポジティブなエネルギーが周りにも広がっていくんだ。まさに幸せの連鎖ってわけさ。それなら、ちょっとした親切でも大きな影響があるんだね。その通り。例えば、困っている人に手を貸すとか、笑顔で挨拶をするだけでも、相手が嬉しくなるし、自分も幸せな気持ちになるんだよ。私も周りの人にもっと親切にしてみるよ。ちょっとしたことでも、嬉しい気持ちが伝わるんだね。そうだな。ちょっとした親切でも、周りの人と自分の心を温かくするんだ。親切が広がると、もっと幸せが増えていくんだぜ。第1、愛する人との絆を深めること。第1位は愛する人との絆を深めることってあるけど、愛する人との関係がどうしてそんなに大事なんだろう？愛する人との絆が深まることで、心が安定して、幸福感が増すんだぜ。愛情を受け取ることは、心の栄養になるんだよ。愛情を受け取ることで心が安定するんだね。でも、どうして絆を深めることが幸せにつながるの？絆が深まることで、相手との信頼関係が強くなり、安心感が生まれるんだ。その結果、心の中でのストレスが減り、心地よい幸せを感じやすくなるんだよ。信頼関係が強くなると、安心できるんだね。じゃあ、どんな風に絆を深めることができるの？絆を深めるためには、コミュニケーションが大事だぜ。お互いに気持ちをしっかり伝えることや、一緒に時間を過ごすことが絆を強めるんだ。コミュニケーションが大切なんだね。普段からもっとお話しするようにして、相手と向き合う時間を増やすことが大事なんだ。その通り、一緒に楽しいことをしたり、お互いの気持ちを聞いたりすることで、絆が深まっていくんだよ。それに、愛情を伝えることで、相手も幸せを感じて、ポジティブなエネルギーが広がるんだ。お互いに愛情を伝え合うことで、絆がどんどん強くなるんだね。そうすれば、もっと幸せを感じられるんだ。愛する人との絆を深めることは、人生の中で最も大切な幸せの源なんだ。お互いに支え合いながら、幸せを感じることができるんだぜ。私ももっと愛する人と向き合って、絆を深めていきたいな。それが一番だな。愛する人との絆を大切にすれば、どんな困難も乗り越えられるし、幸せな気持ちがずっと続くんだよ。総評またはまとめ。今回は、幸せになるための10の習慣を紹介してきたけど、どれも日常生活に取り入れやすいものばかりだったね。どれも科学的に証明された方法だから、
実践すれば確実に幸せに近づけるんだぜ。感謝の気持ちを持ったり、運動をしたり、目標を持つことは、毎日の生活に少しずつ取り入れるだけで効果があるんだ。そうだね。それに、親切にしたり、自然と触れ合ったりすることで、気持ちもリフレッシュできて、毎日がもっと楽しくなりそう。その通り、幸せは一度に大きく変わるものではなくて、日々の小さな習慣から積み重ねていくものなんだ。だから、少しずつ実践していけば、確実に心も体も健康になって、もっと幸せを感じられるようになるんだよ。私もこの10の習慣を試して、毎日をもっと充実させたいな。自分に合った方法を見つけて、少しずつ実践していこうと思う。その調子だぜ。幸せを感じるために大切なのは、続けること。自分を大切にして、心から幸せを感じられる毎日を送っていこうな。最後までご視聴いただきありがとうございました。これからも役立つ情報をお届けいたしますので、チャンネル登録と高評価をよろしくお願いします。コメント欄でご意見や質問もお待ちしています。それではまた次回お会いしましょう。バイバイ。今日も一日良い日で、またね。